皆さんこんにちは、ともかです。私は今アメリカのワシントン DC で開催されている、年に一度の一大イベント、全米桜祭りに来ています。実はこの桜が咲いているエリアすっごく広くって限られた時間の中で見て回るのはすごい大変なので、今回は私がここを一周して皆さんにベストスポットをお届けしたいと思います。ただ綺麗だねってお届けするのもいいと思うんですけど、それじゃつまらないし役に立たないなと思うので、いつか見に行ってみたいなって思う人が役立つような桜マップをね作りたいと思います。見に来たけどどこから見るのが正解なのか正直わからないと思うし、帰った後とかにここから見ればよかったって後から後悔するのももったいないと思うので、そんな後悔がないように、桜のねベストスポットを皆さんにお届けしたいと思います。動画の最後にそのマップについてもご紹介したいと思うので、ぜひ最後までご視聴ください。でコメント欄に皆さんの良かったベストスポットも紹介してもらえたらと思います。ということで、それでは動画スタート。We're gonna go to this way 日本から何時間も飛行機乗ってここまで来て、ここからのショット撮りたかったなって後から思ったりねすることもきっとあると思うので、ここから見るショットはこんな感じだよっていうのをいろいろね皆さんにお届けして、なんか後でね後悔しないようなフォトスポットをねお届けしたいと思います。全然ただ歩いて桜見るだけでもほんと綺麗なんですけどね。1912年に日本から桜をねアメリカのワシントン DC に3000本送られて、ソメイヨシノだけじゃなくて30種類ぐらいの桜の木が送られたんですよね。だから今こうしてこの桜を見ることができるんですけど、100年以上の歴史があるっていうのがもうめちゃくちゃ驚きです。個人的にはここからの景色がすごい全体を見渡せるんじゃないかなと思うんですけど、右手にトーマス・ジェファーソンのメモリアルだったり、ワシントン DC のシンボル、メモリアルタワーが見えたり、こっち側にねこの湖、川を囲むような形で桜がわーっと咲いてます。こんな感じでたくさんの人がね桜を見に来てます。こんなところにちっちゃい木が1本だけ、桜の木なんですけど、みんなこの前で写真撮ってます。こちらがトーマス・ジェファーソンメモリアルの正面ですね。両サイドというかこっちにもね桜咲いてます。全然でその目の前に、メモリアルがあります。本当にこの周辺全部に桜が咲いてるんですね。で人がたくさん座ってます。トーマス・ジェファーソンメモリアルを左手に、こっちのねワシントンモニュメントの方に向かって歩いて行ってみます。ここはすごい桜と川っていうかが近いんですね、距離が。ここめちゃくちゃいい写真スポットかも。なるほど、ここからこんな感じでワシントンメモリアルが見えます。こちらのスポットもおすすめスポットとしてチェックリストに入れたいと思います。この川とね人と桜が一緒にね写真を撮れるスポットになってます。そしてすぐ後ろに、ワシントンモニュメント、ワシントンメモリアルがあるので、めちゃくちゃいいフォトスポットだと思います。やっぱ太陽の光が出てるだけで全然違いますね。めっちゃ綺麗。そして風はそんなに強くないんですけど、なんか花びらが周りちょっと若干ねひらっとし始めてる感じです。こんな感じでここの周辺のマップもあります。ここは橋の上からの景色になります。
はい、ということでこっちのワシントンメモリアルの方に渡ってきました。なので向こう側にはトーマス・ジェファーソンメモリアルが見えます。こっちもねすごい桜綺麗です。こっちはちゃんとね柵があるから落ちる心配はないですね。なんかホームページとかでどこから写真撮ったらいいかわかんない時とか、なんかやっぱりこうやって実際に歩いてこないとね難しいですよね、どこで撮ったらいいか。このワシントンモニュメントの横にボード乗り場がありますね。風が強くなってきた。ここはなんか木の幹がちょっと低い気がします。あ、めっちゃ綺麗。やっぱり桜との距離が近い方がすごい綺麗に見えますね。こことかもくぐんないといけない。すごい。ボート、もしボートに乗りたい人は、ウィークデーが38ドル、ウィークエンドが40ドルで、レンタルプライスバイザアワーなんで1時間ですね。1時間日本円だと6000円ぐらいするのか、高いですね。でもあれか、なんか千代田区にあるボードと同じ感覚でもにしてもめっちゃ高いですよね。あれだといくらするんだろう。こういう感じでレンタルバイク、スクーターもあります。こっちに来るとちょっとだんだん人が減ってきてる気がするんですけど、でもこんな感じでこう歩いてると、もうこの、タイダルベースの横を歩いてるともう桜がずーっとわーって周辺に咲いてます。この辺は駐車場フリーだったと思うんですけど、週末はめちゃくちゃ混んでますね。はい、こちらトーマス・ジェファーソンメモリアルの正面ですね側に来ました。こっち側は駐車場と芝生があって、この後ろ側にはワシントンメモリアルがあって、こんな感じでまたちょっと開けてるというか公園っぽい感じですね。ここもすごいなんかちょっと日本らしい雰囲気があって、芝生がある公園に桜があるみたいな感じですね。こうやってピクニックしてる人もいます。めちゃくちゃ消えかかってるんですけど、ここに、この桜がね、なぜワシントン DC に植えられたかっていう歴史がね、本当はここに書いてあるんですけど、めっちゃ消えちゃってますね。で、一応ここに年号だけは残ってるんですけど、1910年にね、東京市長からワシントン市に桜が3000本かな、プレゼント贈られたということで、こういう日本とねアメリカの日米のこういう関係を、お祝いというかセレブレーションということで、ここに桜がいっぱい植えられてます。なんでここに雪尾崎っていう風に日本の方の名前が書いてあります。もう永遠にこの桜の木がずっと続いてます。どこ行ってもいい感じの写真は撮れるんですけど、やっぱり撮る場所によって見る場所によって全然見え方が違いますね。ほとんどの桜の木は白なんですけど、こうやってたまにピンクの桜もあります。かわいい。この辺は駐車場なんですけど、結構車止められるところがいっぱいあります。そして桜の木も
左も右も本当に全部桜です。本当にこのままずっと歩いたら一周しますね。この真正面のあたりから歩いてきて、右側の、トーマス・ジェファーソン行ってきて、ぐるーっと今回ってきて、こっちの右に進んでったら一周するんですけど、めっちゃ時間かかりそうです。やっぱりモニュメントが近い方が写真はいい感じに撮れますね。めちゃくちゃ大きいワンちゃんがいます。すごい。 Keeping the cherry tree healthy。 どうやってこれらの桜の木を健康に保ってるかっていう看板を見つけました。すごい綺麗。みんなここに座って桜を楽しんでます。ここは日陰になってて、みんなすごいなんか日向ぼっこしてるって感じですね。ここからの景色はめっちゃ綺麗ですよ。トーマス・ジェファーソン見えます。ここからの景色もめっちゃ綺麗です。ここは広角だとすごい綺麗に撮れますね。ここのスポットも私の個人的におすすめスポットのチェックボックスに入りました。すごい綺麗。個人的にお気に入りです。今橋の上にいるんですけど、橋の上からこんな感じの景色が見えます。ここが一番離れてるのかな、トーマス・ジェファーソンの場所からは。その代わりワシントンモニュメントがめちゃくちゃ近いし、桜とねモニュメントが一緒に撮れます。今橋を渡り終わって、こっち側に来ました。場所によってやっぱり雰囲気が全然違いますね。しかもここになんか日本っぽい石見つけました。ここにもしかしたら日本のなんか書いてあるやつがあるのかな。めっちゃ日本って感じ。 The First Japanese Cherry Tree って書いてある。ここに最初に日本から送られた桜の木が植えられた場所なのかな。日本とアメリカの交友関係を良好にしていくっていうことで、フレンドシップ&グッドウィルby the City of Tokyo って書いてあります。1912年3月27日。最初に植えられた場所って書いてあるけど、どこに木があるんだろう。間違って抜いちゃったって聞いた記憶もある気がするんですけど、でもここってことなんでしょうね。この石があるってことは。ここのスポットが私的に個人的おすすめのフォトスポットの一つになります。すごい人気のスポットでなぜか人がいっぱいいて写真を撮ってるんですけど、私もここ個人的におすすめで、こんな感じで写真が撮れるので、ここ来れたらぜひ来てみてくださいということで、次のスポットに向かいます。ここもこんな感じで湖の真横を歩けます。ここはすっごい道もそんなに狭くないし、いいお散歩コースです。しかもね、桜とね人との距離もこんな感じで近いので、写真撮るのめちゃくちゃおすすめスポットです。トーマス・ジェファーソンのメモリアルもだいぶ離れましたね。でもこっち側まで歩いてくる価値ありますね。やっぱり場所によって全然景色の見え方が違うから、こうやってやっぱり時間がないとどこからのスポットがいいかとかわからないので、こうやって今回私がいろいろ一周して歩いてベストスポットをね皆さんにお届けできるのがためになればいいなと思います。このタイドベーソンっていう湖の周り一周するのに本当に時間がかかるんですよね。めちゃくちゃだから多分皆さんツアーとか、個人とかで来て桜全部一周してみるのって結構大変だと思うんですよね。だから私がこうやって時間がある時にベストスポット
を皆さんにお届けできたらいいなと思って、Google マップに桜のねフォトスポットをお届けできたらなと思うんですけど、うわ久しぶりに来た。ここなんだっけ、マーチン・ルーサー・キング・ジュニア・メモリアルです。前のワシントン DC の観光 Vlog でお届けしたんですけど、また今回来るの私2回目なんですけど、また全然違いますね、雰囲気が。その時は夜に来たんですけど、すごいマーチン・ルーサー・キング・ジュニア・メモリアルの後ろに穴が開いてると思うんですけど、これも、ね、意味があるんですよね。詳しくはぜひ別のねワシントン DC の Vlog を見てみてください。このマーチン・キングス・ジュニアめっちゃ大きいんですよ。この人見えますか？この大きさすごい迫力。この周りにも桜の木があるなんて知らなかったので、ここもまたいいですね。雰囲気が全然違います。遠くにねワシントンメモリアルも見えます。こっちの外にもちょっと歩いて見てみましょう。この後ろ側にも桜咲いてます。こっちの左側もすっごいいっぱい咲いてます。こうやってバイクで回るのもいいですね。スクーターでこっち側に歩いていくと、さっきの日本が初めてプレゼントした桜の木があるよって言ってたところに到着します。後ろから見るとこんな感じの景色になります。では引き続きまたちょっと戻って桜スポット探します。今こうやっていろいろ見てて、なんか東京の隅田川みたいな感じかなって思ったんですけど、もう規模が全然違いすぎて、なんだろう、隅田川何個分って思うぐらいめちゃくちゃ広いし大きいので、本当になんか丸1日じゃ足りないんじゃないかと思って、今回私2日に分けて散策しようかなって思ってたんですけど、今12時から回り始めて3時半4時ぐらいなんで、もう4時間ねゆっくり回って、ベストショットというかベストフォトスポット探しながら桜マップで作りたいので、皆さんにお届けしたくて歩いてます。引き続きベストスポット探しします。こうやってちゃんとマップというかどこに何があるかっていうのも書いてあります。こっからの景色も綺麗。続いてこちらですね、フランクリン・デラノ・ルーズベルト・メモリアルです。ここも桜めっちゃ綺麗ですね。すごい、本当にここ一周ぐるっと一つ残らず桜の木が植えられてます。ここはすごいね、アメリカの歴史にまつわる銅像だったりとかがいろいろあるんですよね。なんで結構ツアーとかでは必ず入ってると思います。すごい綺麗。ここも別の動画で、紹介している、歴史あるワシントン DC の観光スポットの一つです。ここも桜が咲いてます。春にワシントン来るのが一番いいかもしれないですね。桜も見れるし、観光も一緒にできるし、2倍2度楽しめますね。ここは来るの2回目なんですけど、やっぱり桜の時期に来るのとは全然違います。ここが一応マップになっていて、フランクリン・デラノ・ルーズベルト・メモリアルということで、4321全部で4カ所見どころがある観光スポットになってます。ここにね名前も書いてあります。ワシントン DC 来たらここは観光スポットの一つですね。ここもこんな感じで、ワシントンメモリアルの写真が桜と一緒に撮れるスポットでおすすめのスポットです。隣でね絵描いてる人がいます。あっちに見えますかね、キングスジュニアのね像があっちに見えるんですけど、
日本の曲が聞こえます桜。あ、一人か。音楽流しながらトランペット吹いてますねソメイヨシノの、サインを見つけました。ということで、ここに咲いてる桜は全部ソメイヨシノですね。トーマス・ジェファーソンメモリアルを左に向かって進むと、ここのね、フランクリン・デラノ・ルーズベルトメモリアルに到着します。ここからソメイヨシノの桜の木がずっと咲いていて、公園の中まであります。なんでここも一応一つの桜の名所のスポットですね。どこ歩いてても桜が見れるのはもう間違いないですね、本当に。そして今日金曜日なんですけど、そう今日水曜日なんですけど、人がだんだん増えてきました。土日は多分もっとやばいと思います。ここがトーマス・ジェファーソン記念碑の左手で、ここから結構ね、こんな感じでテレビ局の人たちがカメラでね撮影してたので、ここからの景色が多分本当のメインの景色なのかなと思います。ここからテレビ局の人たちがすごい撮影してるのでね、いいベストスポットなのかな。でも実際ね、こんな感じで目の前にワシントンメモリアル見えるし、右手にトーマス・ジェファーソンメモリアル見れるし、ここ結構ベストスポットかな。そう本当に写真撮影してる人めっちゃいます。皆さんはどこの景色がお気に入りのスポットですかね。時間がもしなくてワシントン DC に桜を見に来るんだったら、ここを優先的に早めにというか、ここを優先的に行っておきたいなっていうスポットがね、見つかれば嬉しいです。すごいなんか水が増えてきた。昼ぐらいは干潮で、夕方になるとだんだん満潮になってくるんですかね。今トーマス・ジェファーソンの、メモリアルから見た景色をお届けしてます。ちょっと高台に来た方が景色全体を見渡せますね。すごい桜が綺麗です。橋のところだけはやっぱり咲いてないですけど、でもやっぱり一周すると大体の地理感が分かりますね。時間がある人は一周できたらいいなとは思うんですけど、そうですね、左側に観光スポットが集まってますね。右側は主に公園だったりとか、桜を見て楽しむっていう感じかな。ワシントンモニュメント到着です。ここにもね、すっごい桜咲いてるんですよ。このモニュメントの周りにね、ここもちょっとだけお届けします。こんな感じでワシントンメモリアル、桜が咲いております。今5時半ぐらいなんで、だいぶ夕方っていう感じの雰囲気になってきたんで、また違った感じのね桜見れますね。綺麗。はい、ということでタイドルベースを一周してきましたが、全米桜祭りのイベントの様子はいかがでしたでしょうか。本当に全米からね、いろいろな観光客が来ているのはもちろん、各国からもね、たくさんの観光客が来ているので、本当に人気なイベントなんだなっていうのを感じました。で、ちょうどね、桜も見頃だったので、皆さんにこの綺麗な桜をお届けできてよかったです。はい、ということで、動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が、少しでも桜祭りにね来てみたいと思っている方の、参考になれば嬉しいし、桜綺麗だったなって少しでも思ってもらえたら嬉しいです。ぜひまた次の動画でお会いしましょう。ということで、またね。
have a bunch of kids like that. We vacation out to Paris, France,